まあ本当、まあ、台湾だったんですけど、まあ一本最初に出たので、まあ、少し楽になったのと、まあ2打席目にもう一本結果出せるようなピッチャーなので、そこはしっかり出していきたかったなとは思いました。でちょっと緊張してたんですけどまあでも1球目から振っていけたってことで、まあ、少し気持ちが楽になったので良かったです。もともとありえなかったチャンスというか、ありえなかったことだったので、本当にそういうチャンスをいただけて、まあ、ちょっと複雑な気持ちはあるんですけど、宇津木さんが怪我をされたということで、なんかなんですけど、まあ、宇津木さん自体も、まあ、チャンスだから頑張れというか、はい、いただけたので、まあ、私もありえなかったそのチャンスを、まあ、少しでも結果として出していけたらいいなとは思います。何かしなければとか思ったり、あ、なんか、なんですかね、変に力を入れちゃうと、やっぱいい結果とか普段出せる力が空回りしちゃうってことに気づいたので、どっちかというとこういつも通りのプレーをするために、いかにリラックスしてするかとか、いかにその平常心を保つかってことの方が大事かなというふうに思いました。出された試合というか、自分が与えられたチャンスに、まあ、少しでもチームの貢献できる立場に行けるように頑張っていきたいと思います。